何度も取るって言って取れなくてを繰り返して、こんなにも手が届かないんだなって、負けて悔しいなって、でもかっこいいなって毎回思ってました。瑞希の立場だったりとか状況だったりとか、私も感じてる分、そこは、諦めてくれって思います。自分の人生の中で出会えて本当に良かったなって思える人で、私がすごいしんどい時に代わりに泣いてくれたりとかして、背負いすぎてる気もして、瑞希も一緒に背負えたらいいなって思うので、戦いのフラストレーションとあと瑞希への愛情と入り混じってすごく疲れるんですよね。自分もきっと成長してるなと感じる部分はあるので、今度こそは勝つって思えてます。簡単じゃないけど、でもまあごめんだけど負けれないなっていうのはありますね。